はい、本日はですね、2022年の新年のね、福袋のお話をしていきたいなというふうに思います。ということで、今から福袋の話していくんですけど、僕ね、とうとう買いました。いつもね、福袋は買ったらあかんよって言って、撲滅委員会の会長させてもらって、理事もやってらしてもらってるんですけどもね、福袋ってね、もちろん当たりも外れもあるんやけども、結局なんでやってんのというと、要は在庫として残っちゃったから、それを破棄しやなあかんからね、まあセールでもええんやけども、こうやって福袋というあの名の元というんですかね、こう夢を売るような形にして、結局売ってるものはまあ、売れ残ってたりとかするということなんですけども、まあそんなこだわりのない方からしたらね、いやいや、それでいいやんかっていう人もいてれば、いや、ちゃんとこだわりたいねんっていう方からしたらね、いや、福袋って撲滅委員会だよねっていう感じだと思うんですけども、まあそうは言いながらもね、僕もこうやって YouTuber の職業させてもらってるんでね、福袋買わんわけにはいかんのですよ。だからね、福袋ね、今回3つ一応候補としてありまして、現在2つもポチっておりますので、そんなところのお話をさせていただこうということで、本日の流れとしてはですね、まあ2022年の新年、まあだからちょうど今ぐらいから買って注目の福袋っていうところをね、ざざっとお話しさせていただこうと思っておりますので、まあ、そんな順番でいきたいなと思います。で、やっぱり福袋というとですね、まあ、各ブランドねやってはるとは思うんですけども、大体ねやっぱり店舗でしか買えないっていう感じじゃないですか。だから店舗でね、セレクトショップ行ったらセレクトショップで売ってたりとか、アウトドアメーカーってね、アウトドアメーカーで売ってたり、キャンプ用品でキャンプ用品で売ってたりするんやけども、もう今ねネットとかでもね出てるやつがあるんですよ。で、そんな話をしていきたいんですが、まず一つ目はナノユニバース。これ僕去年やりましたよね。まあ、去年というか今年か、2021年の正月にやったんですけども、おそらくこれ毎年やってるんでしょうね。で、去年やった時もまあまあシンプルな感じの中身やったかなとは思うんですけども、今年もね同じような感じではやってました。だから一応今年もね、まあポチりましたのでね、また2022年新年明けてすぐにねこの動画出しますので、またこれ一つ目確定でね、楽しみにしておいてくださいということがあったりだとか、あとそれがねってアディダスとかね、まああとそれがねってアンダーアーマーとかもそうやし、それがねやったらプーマとかね、そういうスポーツブランドとかも結構やってるんですけど、すごいナイキが出てこないのと、ナイキはちょっとお高く止まってるんですよね。ちょっと私を一緒にせんといてくれると、うちは福袋にするようなセール品ありませんよというぐらいのね、こうちょっとグッてあのお高く溜まってる感じだと思うんですけども、まあそんな感じでアディダスとかアンダーアーマーとかね、プーマとかは、まあ、福袋やってるとのことなので、まあ1軍にはせえへんねんけども、ちょっとこうなんか部屋着にしようかなとかっていうのもね、そういうあの2軍的な扱いもね一つありかなというところでね、まあそんなんがありますよということがあったりだとか、あとそれ以外にやったらね、このチャンネル見てる方ってキャンプとかもしはるからね、あのロゴスね、ロゴスの福袋なんかもあるんですよね。で、僕はね今まで買ったことないんやけども、そのロゴスのアイテム自体もね、もともと買ったことないんですよ。プロパーのやつも買ったことないし、セールのやつも買ったことないから、ちょっとわからないんですけども、そんなんがあったりとか、次はノースフェイスですよね。で、ノースフェイスに関してはね、直営店からは出ておりません。なので、まあ、直営店とか、その公式のオンラインとかではね、福袋っていうのは出ないんですけども、まあ、要はスポーツ店とかね、あとセレクトショップとかがね、ノースフェイスのこう余ったやつとかをぶってこうまとめてね、福袋に掘り込むっていうのがあったりするんですけども、それもね、僕もちろんポチろうと思って、昨日見つけたんですよ。で、昨日見つけてね、よし、ポチろうと思ったらね、残念ながらもう販売期間終わってました。だからね、これまだ在庫あるんでね、もう一回復活するかもしれないし、ちょっとわからないんですけど、まあ、気になる方はね、下動画説明欄に貼ってるんですけども、それのね、39,800円かな、それのアウター付きバージョン、アウター、パーカー、T シャツ、バッグみたいな、この4点セットがあったんですけども、まあ、それはね、僕の視聴者さん気になるかなと思ってね、購入しようかなと思っております。まあ、ちょっとね、できるかわからないんですけども、その小畜梅があるんですよ。小畜梅があって、まあ、一番もちろんね、あの小が一番いいやつですよ。それがあの39,800円のやつで、あのどんどん落としていくとアウターとかが減っていくんかな、なんかそのトップスとか T シャツとかだけになっていたりすると思うんですけど、そういう感じでねありますので、まあ、何が入ってくるかですよね。こんなもん多分お店によってね全然違うとは思うんですけども、例えばどっかのセレクトショップでは、奇跡的にサンダージャケットが余ってたらサンダージャケットが福袋に入る可能性もあるし、例えばアコンカグアが余ってたらアコンカグアが掘り込まれることもあるやろうし、まあそれともね、あの全然全くわけのわからんもんが届く可能性もあるんですけども、まあ全く僕は期待はしておりません。ただこういう仕事からね絶対に買わなあかんというのはね、あの使命として分かっておりますので、まあそれはやろうかなというふうに思ってますので、楽しみにしてくださいというのが2つ目、ね、で次がね、僕もポチったやつ、それが何かというと、アウトドアのキャンプ用品のね、福袋を今年買いました。去年まではファッションばっかりだったんですけども、ちょっとまあキャンプもやってるってことでね、キャンプ用品一回買ってみようかなと思ったんですよ。でそれがね、なんと10万円の福袋なんて僕買ったことないからね、買ってみたらどんな中身が入ってるんかっていうのもまあ興味あるし、こう視聴者さんとかもね、まあ、キャンプやりたいなと思ってある方からしたらですね、そうやってね福袋でバンって意識も揃っちゃってんねんと、10万でも逆に安くないってなってくるし、僕も結構バラバラでいろいろ買ったんですけど、バラバラで買った結局総額20万とかやっぱ30万ぐらいしてくるんですよ。だったらもう10万でポーンってもう一式揃っちゃった方がね、まあ多分安かったりするんで、まあそれもね、どんなものが入ってるか分かりませんが、
もうすでにポチっております。だからまた2022年の1月ですね、楽しみにしておいていただければなと思うんですが、まあそんな感じがねメンズの福袋のまあ人気どころじゃないかなと思います。でまあそれ以外にもね毎年出てるのってやっぱスタバとかね、もちろん無印とか、それ以外にやったらまあマクド、そしてミスド、そして KFC なんて言ってねあると思うんですけども、ちなみに僕はですね関西に住んでるからマクドと言います。ちなみに嫁はですねマクドとは言いません、マックと読みますね。だからそれはまあ地域柄によって違うかもしれないんですけども、そういったね福袋があるということなんですが、まあ、僕が確実に動画にするっていうのはまずナノユニバースの福袋がこれ確実に動画にしますよと。でその次何するんですかって、アウトドアの、ね、キャンプ用品10万円分もこれ確実にしますよと。で次ノーセーさんもこれ狙ってんねやけどこれ買わしてくれへんからね、早く買いたいんやけども買わしてくれへんっていうところでちょっとジレンマがあるんですけどもね、もう早いところはね締め切り終わってるんですよ。だからまあそろそろねもう見とかんと福袋ちょっと厳しいかなと思いますので、そんなところでね今日はまあサクッと、メンズのね福袋のご紹介をさせていただきました。まあ僕個人的にはですねあんまり福袋ってそんなに大事な趣味なんでもなんでもないんやけども、こだわってないものやったらねあえて福袋を買うっていうのはものすごいいいなと思って、僕パンツとかも買う、下着とかもね福袋買うけど下着に特にこだわりなんかないんですよ。だからね同じブランドのやつが欲しいんやけども、絵柄とか何でもええから福袋で買っちゃって、まあお得にね毎日履けるということで買ったりはするんですけども、そういうこだわりのないもんやったらねいいかなと思うんですけど、特にまあ着るものってね僕のチャンネルやったら皆さんこだわりあると思うんで大体これ失敗しません。まあその真相はね年明けの1月にまた見てもらえればいいかなと思いますので、まあ今日の動画はねこの辺で終わりたいなと思います。と本日はですねメンズの、福袋についてお話ししてみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。